ちないように。基礎使えたらラッキーだよね。このピラピラがいっちゃってただけで、基礎使えたらめっちゃいいね。いやー、そしたらラッキーだ。ちょっと目標すればいいかな。あと何だっけ、つかがね、つかがどうかな。あ、しっかりしてるじゃん。本当に折ってあるよこれ。ここ本当に折ってあるよ。いいじゃんじゃあ。しっかりしてるんだね、じゃあ。基礎はね。よかったよかった。疲れた。これが。いや、よかった。楽なのじゃ。いや、よかった。ここちょい残りしてあそこでなんか撮ってる。そうそう。いいじゃん。利便性が。ね、いいよね。なんか傾いてるよ。そう。うっすら。うっすらそんな気がする。こっち側にさ。今度ここがお風呂になるんだよ。ここ。なんで半分コンクリじゃないんだろう。ここはどうしたのかな。こっちの基礎やっとく、ブロックでやっとく。ああ、なるほど。早い、本当にね。あったかいさ、私きれいにしてくれるかな。タイルどうする？だから一度このまま収めちゃってから、あと足りないところを補修っていうか貼るタイル。貼る。新しいやつを上から。
でここどうすんだっけ？ここ上、ここはこのままなんだっけ？このままで塗る。換気扇は結局どうすんだっけ？これを変えるんだ。使えるかも。これは使えるかも。いやあれ使えるかもしれない。だってマンションだってそんなに高くなかったよ。換気イントインっていうのは本当に扇、高いちょっと5センチ。
リンボリンボ。ねすごい。あなた一人でここまで。どこどこ私持ってる。隙間ができるよね。隙間。隙間がある。どうぞ。後ろに。隙間がある。どうぞ。両方こっちがいい。こっちを押さえて。こっちこっちの方がいい。そうだからあとこっちへ。そして、先輩も動かない。もう行かないと。隙間があるんですか。そこは隙間がいいから。いいの。